はい、皆さん、bonjour できるフランス語のケビンです。最近はbon と bien、meilleur と mieux、つまり良いっていう意味の言葉を説明しましたね。でも今回見るのはその反対の意味の言葉です。今日は悪い、まずい、最悪っていう意味の言葉を説明したいと思います。ちょっとネガティブな言葉ですけど、なぜかbonとか bien とかよりも使いやすいです。では、悪の説明を開始します。皆さん、ご覧ください。Allons-y. ではこれからは形容詞 bon の反対語 mauvais と副詞 bien の反対語 mal を紹介します。bon と bien の動画で bien は副詞なのに形容詞としても使われているのを見ましたね。mal は形容詞として使われません。悪いっていう意味なのにそんなに悪くないね。ではまずは mauvais 悪いっていう言葉から説明始めましょう。bon と同じように mauvais は名詞の前に置きます。そして女性名詞の場合は、いを加えて mauvaise になります。Je suis une mauvaise personne. Je suis une mauvaise personne. 私は悪い人だ。例文ですからね。Tu as un mauvais caractère. Tu as un mauvais caractère. あなたは性格が悪い性格だ。そして食べ物や飲み物と一緒に使うと、悪いっていうよりまずいっていう意味になります。誰かのレベルを表すときもmauvaisを使ったら悪いっていうより日本語で下手くそって訳せますね。C'est un mauvais dessert. C'est un mauvais dessert. これはまずいデザートだ。フランスのパティスリーに行ったらそれは言うことがない文章ですね。C'est un mauvais danseur. C'est un mauvais danseur. 彼は下手くそなダンサーだ。ダンサーって言うよね。あとは時々日本語で訳すと悪いっていう言葉ほど極端的じゃない言葉を使ったりします。Par exemple, j'ai un mauvais téléphone. J'ai un mauvais téléphone. 私は良くない携帯を持っている。そしてbonとbienの動画でbonは合ってるもの、ふさわしいものという使い方もあるのを見ましたね。したがってmauvaisも違うっていう意味もあります。例えば誰かに連絡したいとき、電話番号を打って電話してみたら、j'ai tapé le mauvais numéro. J'ai tapé le mauvais numéro. 違う電話番号を打っちゃった。さて、これからは副詞のmalに注目しましょう。副詞ですので、動詞の後ろに置いて、下手に、ちゃんとじゃないっていう意味になります。Je chante très mal. Je chante très mal. 下手に歌う、歌下手くそ。Cette télécommande marche mal. Cette télécommande marche mal. このリモコンはちゃんとに動かない。あとは avoir qu'à faire という動詞と一緒に使うと痛いという意味になります。Ça fait mal. Ça fait mal. これは痛い。J'ai mal au pied. J'ai mal au pied. 足が痛い。そしてこれもbonとbienの動画で見ましたけど名詞として使われてます。善と悪の悪ですね。Le bien et le mal. 善と悪。ではこれからは比較休憩と最上休憩に注目しましょう。bonとbienと同じようにここも特別な形があります。ですけど、副詞のmalは普通の副詞と同じように plus と一緒に使います。plus をmalの前に置いて後ろにque をつけます。Je danse plus mal que mon frère. Je danse plus mal que mon frère. 弟より踊るのが下手くそ。そして plus の前に le って漢詞を使いますと最上級になります。一番 C'est moi qui danse le plus mal. C'est moi qui danse le plus mal. 一番下手くそに踊るのは私だ。でも、mauvais の比較級と最上級には、bon と bien が meilleur と mieux になると同じように、mauvais にも特別な形があります。それは pire。pire。meilleur と mieux と同じように、pire の前に plus はつけませんね。Cette année est pire que l'année dernière. Cette année est pire que l'année dernière. 今年は去年よりも悪い。Tu penses qu'il y a pire que Dumbledore? Tu connais quelqu'un qui soit pire que Dumbledore? ダンブルドアより悪いのがいると思う？あとは、pire の前に定冠詞 le, la, les をつけて最上級になります。最悪、最低。C'est le pire jour de ma vie. C'est le pire jour de ma vie. 人生で最悪の日だ。そしてちょっとトリッキーなことですけど、
そこは注意してほしいです。不可敵用法、形容詞が名詞にかかる場合、非可級だと pire は名詞の後ろに置きます。けど、最上級の場合は名詞の前に置きます。こんな風です。J'ai un travail pire que le tien. J'ai un travail pire que le tien. あなたより悪い仕事している。でも、j'ai le pire travail. J'ai le pire travail. 最悪の仕事をしている。そこだけ気をつけてほしいです。あとは最後にフランス語でよく使われている表現を紹介したいと思います。それは au pire。au pire。あることをするのにちょっとためらってる、ちょっと心配しているという状況で、まあ最悪の状況になってもまだこれができるよねっていう時に使います。つまり、あることがうまくいかなくても別な解決方法があります。ですから心配しないで相手に伝えたい時に使います。例えば、友達が割と遅い時間に空港に到着する予定です。それで到着したら、バスとか電車とかがまだ走ってるかどうかはちょっと心配です。それで友達を安心させるように、au pire, je vais te chercher。au pire, je vais te chercher。最悪な状況になっても迎えに行く。電車とかもなかったら迎えに行く。あとは割と高いものを買いたくて、でもちゃんと動くかどうか、それかふさわしいかどうか、ちょっと心配している状況。Au pire, on peut le retourner. Au pire, on peut le retourner. 最悪の状況になったとしても返品できる。ちゃんと動かなかったら返品できる。で、それは本当にフランス語でよく使われている表現です。最後まで動画を見ていただいてありがとうございました。いつものように動画の下に復習用の文法を残しておきましたので、フランス語にしてみてくださいね。説明してほしい文法や表現がありましたら、コメントセクションでお知らせくださいね。登録ボタンを押していただいたり、シェアしていただいたりしたら、すごい助かりますのでよろしくお願いします。À la prochaine!